さて、前回シーマーのバカ野郎をぶっ飛ばしたところで終わりましたが、いや物語が盛り上がってきましたね。 FF 始まったな。何？そんなこともできちゃうの？うまお前バク転クソうまいな。なにこっからジーンのあれ試練始まんの？めんどくさ。よし、20分かかりました。5分ずつ増えてってるな。なんだよこんなゾロゾロと。申し開きの機会をくれ。他の老師たちへは私が報告しておきましょう。ここから無事に返してしまっては、あらあらあら、シーモア様が許しますまた戦うんか。待ってよ、もうぶちのめしてやろう。ほら、リュック手榴弾、あのソフィアを見れば分かってくれるよ。これですかな。グワードの問題は、お前やってんなマジで。が解決します。口の中に剣突っ込んでやろうか。決まり決まり、一回も戦ってないのに。あ、無理やり行くんだ。めっちゃついてくる。僕たちピクミン、あなただけについてゆく。やばい、あいつ足速い。やばい、白ピクミンだ、あいつ足速いよ。助けてみんな。ああ、エンカウントしちゃった。わ、着いた。あの機械どうした？乗り物マリカしようぜ。まあレート2万だったら逃げ切れるよ。なんで戦闘になるんかな。うわ、なんかいるよ。何あの子。召喚獣かな。いや違うな、バーサーク。いやこれバフ魔法なんだよな、めんどくせえ。ブリザラー、バーサークが解けると攻撃力が下がるが点点点。ウェンディゴ、ひたすら物理攻撃、ほぼ確実に暗闇状態。ウェンディゴに撃ちます。暗闇にして黙らせる。なった、オッケー。でティーダはその隙に上げます。で物理防御を上げて、え、決まりは、ウィス。まあ、いっか。決まりで殴るか。ガードをちょくちょく殴りまくって。強っ。いっ。あ、ワンパンか。ん？うわ、あいつなんか死に際にプロテス貼ってったな。厄介だな。オーバードライブさ、これ。だって、プロテスあるよね。あ、プロテスあるのはボスだけ。じゃあ、ザコに、フィンギ、スパイラルカット。行くぞ。え？なんで失敗するの？いや、まあ下手なんだろうけど。え？チャージアンダーサルト。何それ。え、今の失敗してた？僕の目には全部成功してるように見えるんだよな。アーロンで一回パワーブレイク挟もうか。相手の攻撃力をダウン。ワッカオーバードライブ溜まってる？撃とう。はい、オーケー。シュート！ 888、 パチパチパチ。なんでいつもマントくれんの？天からの一撃。あれ？時止まんない？おお、やばカリギュラのオーバードライブ一気に溜まったんだけど。ダイヤモンドダスト、パチン。次、え？なんかこの人だけ火力バカなんだけど。いってえなお前。いや、2発は効いてない。まあでも相手が1体になってしまえばこっちのもんです。お前はもう死んでいる。あっぺーべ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 ー、最近聞いてないんだけど。勝利 BGM。ぺーべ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 ー。もうやめとけって。名前なんだっけ？ビッグフット。やめなさい。あっ！やってんなこいつ。エボンの賜物。ん？エボンの教えに従う人なら。地下都市的な場所に落ちちゃった。言い方をしたんだろうな。みんな一緒だし。無事だった。まあとりあえずよかった。頭痛かったけどさ。
まあでもこれで物理的にユーナは結婚する必要がなくなりましたね。非常に目に悪いこのステージ。湖の氷の下よね。あ、霧じゃなくてこれ寒いってことか。まあ多分。ほら、あれ。マカラニア寺院の底よ。どれ？どれ？ああ、あの浮いてるやつ？ベベルへ行こう。ベベル、寺院かな？あ、違うわ。事情説明しよう。あ、マイカ老師はめっちゃおじいちゃんの人だ。あの試合の時見に来てくれた。この歌、ジェクトも歌っていた。あ、これ？ああ、こればっかりな。なあ、どうやってザナルカンドへ行ったんだ？確かに。やっぱそうだよな。どうだよな。徹底的だった。わかんない。ザナルカンドとスピラを繋いでいるのはシン。だからシンを倒したら。ザナルカンドへは帰れない。え、どういうこと？もう全然ついていけないっす。あ、歌が終わったみたいね。え、ない、どういうこと？誰か歌ってたってこと？なんかいるんじゃねえか。人だ。いえ、死んじゃん。急に死んでるじゃん。え、死んだよね、こんなバカでかい生き物。毒気に気をつけて。出た。いやでも毒には耐性あるんで僕。この時だった。シンは。うわ、はっきり分かっちゃった。初めて素直に。ああ。受け入れることができたんだ。はいはいはい、倒そうぜ。歌聞いてたんだろう。お。あ、いや水の中か。ああ違うわ。地上に戻れてる。ワンちゃん助けてくれた。あー誰もいない。前回シーモアじゃなくてスライムマナみたいなやつを倒してここまで来たんだけど、今度はどこっすか。どこだっけここ。何をしに来たのか全くわからないと。勘弁してやる。何を勘弁してやるかなんだろう。何、え、なんで一人なの、あれ、なんで一人なんだっけ。トンツラできないって。アーロン来た。ダメージ負ったらアーロン来てくれた。全然前回までの状況を覚えてないんだけど、なんでこうなったんだっけ。サンドロン、え、あ、ルールか。ルールあれなんだけど、オーバードライブあるんだけど、このルールのね技ね、やっぱ右スティックで合ってるらしい。死ぬほど回さなきゃいけないから。やってみます。テンプレーション。え、全然むずくない。ルールのオーバードライブこんなもん。お、アーロンもオーバードライブたまりました。流星キラ。え、飛んでった。あと体力200なんだけど、あいつ、あ、いや終わったの。あ、倒したんだ。え、嘘、あと1400って書いてあったよ。ああ、そうだ、水中都市みたいなとこで真にやられたんだ。そっかそっか。あ、ワッカいたわ、よかった。アルベド救命ボックス、砂漠での遭難度防止のためアルベドが設置した救命ボックス。へえ。あ、決まりた決まりた。あ、リュックいたわ。あ、みんな、お前この辺詳しいんじゃないの。話したいことがあるんだけど、何も言わずに聞いてくれる？何ですか？お前そんなドアップで映すなよ。この砂漠はビーカネル。ビーカネル島にあんのね。クソ遠いじゃん。近くにアルベド族のホームがあるんだ。はい。ユーナンは多分そこにいる。なんで？私たちより先に仲間が見つけて助けたんだよ。助けたんじゃなくてさらったんじゃねえのか？ユーナが無事ならどっちでもいいだろう。そんな保証どこにもないけどね。みんなをホームへ案内したいんだけど、ホームのことは内緒にしてほしいんだ。まあ、隠れ方だから。エボンの連中には秘密ってことで。エボン。アルベドはジーンから。いっぱいいるけどな、エボンの連中。大丈夫かな。何されるかわかんないんだよ。輪っか悩んでおります。あったよ。あ、オッケーオッケー。案内頼む。めんどくせー。
なんか出てきた。ん？このオーバードライブなんだ？戦闘終了させる効果とかある？もしかして。さすが砂漠島だけあってすげえね。もうエリアが広い広い。でしかもこういうめんどくさい敵出てくるでしょ。まあ、こいつはさすがにトンズラします。時間かかる。勘弁してやる。え、何？やーべえ、ちょっと待って、罠でしょあれ。ああ、怖いよ。ちょっとずつ行こう。ちょこっとずつ行くんだぜ。でないと狙いが。あれ？ああ、エンカウントするのか。こっちこっち。あ、もう着く？この BGM は。いやー、襲われてんな。しかもあいつ。あ、でもさっき見たやつとは違うか。さっきのよりは弱体化してる。が、ハウスじゃねえ、ホームが襲われてるね。あそこにユーナがいるってのか。いや、保証ないけどね。仲間が言ったら、でしょ？ユーナも召喚獣出して対抗すればいいけど。あ、お前、助けてくれたやつ。ティーダを。エボン？グアド？グアド？エボンとアルベドの戦争。あ、そういうこと？グアドを目の見ま、召喚士が。召喚士か。グアドの召喚士っつったらまあ、シーモアしか思い浮かばない。死んじゃったのか。どうする、リュック？お前はどっちにつく？てめえらリュックの立ちか。お、ちょうどいい。お前日本語喋れんのか。ホームに入り込んだグアド族を叩き出すぞ。すっげえ口悪いけど日本語喋れるっぽい。シド。シド。アルベド族の親分で。親父なんだ。行こう。ユーナ、助けなくちゃ。ユーナだけじゃないだろ。ユーナ、どこだ。一応ホームの中には入れたけど、お前らたち、やばくね？何？ああ、読めねえな。全然辞書持ってないからな。魔物が来ると。違う？地下に避難？戦わないの？召喚士の部屋。びっくりした、クマ来た。ふう、合流できた。なんだ、その先に誰かいるのか。あ、ユーナか。ここはもうダメだな。マジ崩れ落ちるとかある？ダメだね。アルベド族にはふるさとがなかったんだ。昔住んでた島は死にやられちゃったからね。一族はバラバラになって、あちこちに暮らしてた。でも親父が一族を呼び寄せたんだ。力を合わせて新しい故郷を作ろうってね。で、それがここか。ここのホーム。みんな頑張ったんだよ。なんで？なのに。あいつらは知ってたんだろう。どうしてこんなになっちゃうかな。いるぜ。いやー、なんかさっきの強化個体じゃんこいつ。いや一緒か。いやー、なんでこんなにいんだよ。ねえリュック。召喚士の部屋って何？そこに閉じ込めてるんでしょ。召喚士を使ってるの。死なせたくないから。召喚士を使って何かしようとしてるんでしょ。ユーナの他にもいっぱいいそうだな。理屈はわかるけど。俺はいまいちわかんないんだよな。旅で死ぬかもしれないからって誘拐はやりすぎじゃないか。だって召喚士が旅をしないと神は倒せないんだ。究極召喚が必要なんでね。召喚士は旅をしないといけないと。ガードがしっかり守っとけば召喚士は死なないって。なあなあ、何？何の音？みんなの心が砕ける音。静かになった。決まりは行く。どこに行くの？先急ぐのかな。なんで ここでザナルカンド？ちょっと、状況が読めてない。何これ、バッドエンド？アーロン？
あー、行っちゃった。みんな？あれ？え、どういう状況これ。あ、なんか変なこと言った？そんなに変だった？おい、みんな。ごめんって、ちょっと、真の毒系にやられてさ。お願い、ユーナ、ここにいて。ん？開いた？地下っつってもボロボロじゃねえか。こんなとこにいんのか。ユーナ！ドナいる。ドナとあいつもいるじゃん。あいつらも捕まったのか。ここにはいないわ。あ、いないんだ。話は異界送りが済むまで待って。あ、今儀式してんのね。僕らを守って犠牲になった。はっ、せめて僕らアルペト族。申し訳が立たない。うん、こいつら服装アルペト族だな。ねえ、生贄って何？召喚士は生贄だってアルベドの人が言ってたんだ。召喚士は生贄。召喚士は旅をやめなきゃいけないんだって。なんで？召喚士のことはガードに任せろよ。無理やり旅をやめさせるなんてさ。やめなきゃダメなんだよ。このまま旅を続けてザナルカンドに行ってシンをやっつけても、その時ユーナは、ユーナ死んじゃうんだよ。なんで？え？君知ってるよね、召喚士は究極召喚を求めて旅してるって。ユーナから聞いたよね。話が急すぎて真に勝てるよ。よく分かってないんだけど、何？究極召喚すると召喚士死ぬの？召喚士は死んじゃうんだよ。真を倒しても聞いてないって。ユーナも死んじゃうんだよ。え、だから君たち召喚士集めてたの？旅をやめさせてたのか。え、じゃあ究極召喚って使っちゃダメなんじゃん。だからユーナの親父死んだのか。アーロンとティータの親父は生きてるけど、ジェクト。俺だけか？なんで隠してたんだよ。隠してたんじゃねえ。言葉にするのが怖くてね。じゃあ究極召喚使わないでなんとかシンを倒す方法を見つけろってこと？なんだろう、消費 MP が激しすぎるとかそういうことかな。ユーナのこと、ユーナのこと妹みたいに思ってたんじゃないのかよ。逆じゃないかな。ワッカもそうだよな。どうして止めないんだ。止めなかったと思うの？ユーナの意志なのよ。あいつはみんな承知の上で召喚士の道を選んだんだ。真と戦って死ぬ道をよ。そんなの絶対おかしいよ。みんなの幸せのためだからって、召喚士だけが犠牲になるなんて。しかも真倒しても無限に出てくるもんな、あいつら。なおさら倒す意味なくなってきたな。なんだお前はよ。犠牲。え、あ、やってくれる？もしかして。あなただって真の恐怖は知ってるでしょ。真のいない世界、それこそが全てのエボンの民の夢だ。まあそりゃそうだけど、それが僕の命と引き換えでも迷いはしないさ。お前たち、時々このゲーム会話に違和感があるんだけど、ちゃんと伏線だったんだね。
原稿がだっけ、あそこの会話が一番ね不自然だったけど、メルカバーに行ってもしょうがねえよ。 T だ